こんばんは、ウイスキーパトロールです。今日はですね、書き込みいただいた、モデナさんですかね、モデナさん8888さんのが、ブッシュミルズのホワイトが、まあ、コスパ良くて美味しいよっていうふうにコメントで教えてくださったので、買ってきました。そして飲んでみようと思います。でブッシュミルズが、調べたところによると、アイリッシュですね。なのでジェムソン1本飲んだので、1本というかミニボトル飲んだので2種類目のアイリッシュになりますかね。で、グレードもいろいろ6、7グレードあるみたいで、シングルモルトもあるみたいなんですけども、一番こちらは、低価格のブレンデッドで 50% モルトとか入ってあったような気がしますけどね。では開けていきます。ブッシュミルズ、まあ、前から気になってはいたんですよね。これの黒とかね、結構評判ですよね。これだ、はい、じゃあ早速いただきます。あ、なんか透き通ったようなクリアな香りですね。アイリッシュウイスキーが3回蒸留なんですよね。なんか確かスコッチが2回蒸留に対して、なのでクリアと言われてるみたいですけどね。匂いすごいいい感じですね。うん、そんな主張は強くないですけど、では飲んでみたいと思います。あ、飲みやすいですね。ジェムソンより好きですね、これは。おお、ジェムソンどっかには見張りましたけどね。いいですね。もう一口。グレーンとモルトの、ちょっとグレーンが強く出てるみたいに思いますけど、アルコールもまあほんのちょっとある感じですかね。まあでもいいですね。ジェムソンと互角かそれ以上みたいに思います。ではロックにしてみようかな。ではブッシュミルズのホワイトのロック飲んでみます。少し変わりますかね。あ、少しまろやかになる感じですね。風味は独特の癖のある風味はあるんですけども、それでも飲みやすいですね。あ、なんかジェムソンと合わせて、なんていうか攻め方というかね、癖があるけどそれを3回蒸留でスッキリさせて、まあ相殺して飲みやすくしてるみたいな感じなんですかね。スコッチと比べると美味しいですね。ではハイボールいきます。あ、美味しい。これはハイボール、ちょっとそうですね、甘さはあんまりないんですけど、そうですね、ビターが少しあって、でもすっきりして飲みやすいですね。でもまあ浅くはない感じですもんね。へえ、いいですね。これがブッシュミルホワイトですか。ちょっと食べ物もあるんで、
うん、あ、いいですね。食事にも合うと思います。なるほど、アイリッシュいいですね。あ、うまい。はい、というわけでですね、今日はアイリッシュのブッシュミルスの、ホワイトですねを飲んでみました。コメントくださったモデナさん、あれモナコさんだっけ、モデナさんですよね。誠にありがとうございました。それでは今日もご視聴誠にありがとうございました。